化粧品会社の商品開発部で下っ端研究員である俺。京大首席入学で同大学院卒業という学歴を隠している俺は、無能の烙印を押されてもへとも思わなかった。ある人に勝手に決められた入社だったから。研究員の中でもエース格と注目される天野先輩は美人でも有名。彼女が手掛けた商品は人気ブランドに成長した。その評判を聞きつけた中国企業が輸入委託販売に意欲的な姿勢を見せた。中国という巨大マーケットは会社にとって市場拡大の大チャンス。日本支社で行われるプレゼン次第で契約するか否か決定したいということだった。営業部の課長からの要請で商談の場に美人研究員も立ち会うことになった。しかし、プレゼン当日に中国語が堪能な課長がドタキャンで美人研究員は大ピンチに。俺が助っ人として商談先に伺い、ペラペラ神対応した結果、俺は化粧品会社の商品開発部に勤める三島浩二。27歳、入社4年目にして未だ下っ端研究員である。化粧品会社の研究職は商品開発部に所属していることからもわかる通り、新しい商品を開発することがメインの仕事だ。商品企画部や広報部が発案したアイデアを形にする場所とも言える。また、まだ商品化されていない化粧品分野の新しい技術を探求することに長けている研究員もいる。新たなヒット商品を生み出してやろうという気概もなければ、未知なる発明との出会いを模索する探求心もない。最初からこの分野の研鑽を積もうという気がない俺は、案件が回ってくるたびに要請のまま実験をしてデータをまとめている。商品の安全性を担保することも研究職の役割の一つと言えるから、その仕事を担っている。そして時には言われるがままに商品開発のアシスタントもしていた。俺の本当の学歴は、京大首席入学で同大学院卒業。だけど、この会社では三流大学院でと偽り、無能を演じていた。過剰に期待されない今の立ち位置が心地よいからだ。そんな俺でも憧れの人がいる。美人研究員と評判の3年先輩の天野春菜さんだ。彼女は容姿端麗なため、商品開発部の研究室に閉じ込めておくのはもったいないと囁かれている。令和の現代においてコンプライアンス的に完全にアウトなので表立っては言っていないが、うちの会社の広報部にはビジュアル採用がある。化粧品会社なのだから表舞台に立つ社員は見栄えがいい方が望ましいと考えるのは当然かもしれない。うち以外の会社でも大手の化粧品会社の広報部には美人が多い。決して口外できない暗黙の了解的な人事部の評定に容姿が含まれているのだ。そんな会社の顔である広報部に容姿が秀でている天野さんが熱望されるのも当然だろう。派手なメイクを施した広報部の誰よりもナチュラルメイクの天野さんの方が花があると感じるのは不思議だ。男性社員の間でお嫁さんにしたい女性社員としてよく名前が挙がる。実際、彼女は多くの男性社員から思いを寄せられていた。だけど、高嶺の花すぎて、それぞれ牽制し合っているのか、天野さんに恋人がいる気配はないという。一部では専務、いや、次期社長の花嫁候補なんじゃないかと噂されている。だから余計にみんな気があっても口説きにくいのかもしれない。俺だって無能な下っ端社員が彼女から相手にされるとは思っていない。それに、生まれた時から御曹司には勝ち目がないって痛いほど分かっているから。天野さんの魅力はもちろん外見だけではない。仕事に対する姿勢や能力も評価され、研究員の中でもエース格と注目されている。いわゆる才色兼備なのだ。勤続10年以内の若手研究員の中では一番のヒットメーカー。
彼女がゼロから手掛けた無添加スキンケアのオーガニックシリーズは今や会社の看板商品と言える。同ジャンルの中で国内でトップを争う人気ブランドに成長した。この度、ある大手の中国企業がその商品の評判を聞き、輸入委託販売に意欲的な姿勢を見せた。その商談の営業担当者は営業部の江田課長。先方が商品開発者の話も聞きたいと言っているので同席してほしい。江田課長から研究員が商談の場に立ち会って商品の魅力をプレゼンテーションしてほしいという打診を受けた。そこで開発者本人である天野さんが立ち会うことになったのだ。彼女にとってもこの商談はチャンスだった。巨大マーケットである中国企業との商談がまとまれば、会社への貢献度がさらに増したと評価されるだろう。研究員としての立場が確固たるものになれば、彼女がやりたい研究の採用率が上がったり、昇進もしやすくなる。営業部と商品開発部がチーム一丸となり準備を進め、商談先へのプレゼン当日を迎えた。だけど、その時事件が起きた。中国語が堪能な担当者の江田課長が、なんとドタキャンしたのだ。欠席するから穴埋めよろしく。江田課長は天野さんに丸投げした。たった一行のメールだけよこして。通訳は僕に任せてもらって構わないから、天野さんは開発担当者として素人でも理解しやすい商品説明の資料作成に集中して。準備の段階では江田課長はそんな調子のいいことを言っていた。英語はペラペラなものの、中国語は日常会話程度しかままならない天野さんは、江田課長の言葉を真に受けていた。だから中国語への翻訳資料などを用意していなかったのだ。プレゼンはチーム戦だ。江田課長のことをチームの一員として信用していたのだから当然だろう。どうしよう、どうしよう、どうすればいいの？天野さんはパニック状態に陥っていた。普段は冷静沈着な彼女が上ごとのように繰り返している。江田課長からのメールを受け取ってからの天野さんの一部始終を見守っていた俺は、なんとか力になれないかと考えた。まず、恋のようにパクパクさせている彼女の口に飴玉を放り込んだ。それはいつもお疲れ様と言って就業時に彼女が俺にくれるものと同じ飴だった。いつもの味がきっと気持ちを落ち着かせてくれると思ったから。案の定彼女は甘みを感じて我に返ったようだ。しっかりしなくちゃね。まずは対策を考えないと。落ち着いた天野さんは江田課長の携帯電話に電話をかけながら営業部に向かった。俺はその後をついていく。営業部に行けば江田課長がデスクに残したままのプレゼン資料があるかもしれない。そう思ったのだろう。しかし江田課長は電話に出ることなく、電波の届かない場所にいるか電源が入っていないためのアナウンスが流れるのみだった。デスクを探しても資料は見当たらないし、部下に聞いても知らないと首を振るばかり。どうしよう、どうしよう、どうすればいいの？さっき平静を取り戻したばかりの天野さんは再びパニック状態に。時計の針はすでに出発時間を指していた。先方は遅刻を一番嫌う方だから、時間厳守で行きましょう。商談相手と唯一面識がある江田課長の言葉を思い出す。とりあえずタクシーに乗りましょう。手持ちの資料で何とかするしかない。俺は天野さんを励ますように声をかけた。包在我身上。突然中国語を話した俺に天野さんは唖然とする。ビジネス中国語も何とかなると思いますよ。タクシーの中で資料を見せてください。頭で整理しますから。俺は急遽助っ人を買って出た。
幸い道路が空いていたため、時間に余裕を持って到着した。商談の場である中国企業の日本支社は大変立派なビルだった。いざプレゼンが始まり、天野さん自身も開発担当者としてわかる範囲の中国語で挨拶する。少したどたどしいものだったが、美人なことも相まって、商談相手は頬を緩めていたし、場が和やかなものとなった。肝心な内容だけど、俺の中国語はビジネスの場でも通用することがわかり、安心した。数々の質問に対しても的確に答えられたと思う。商談相手も商品説明に対して納得の表情を浮かべていた。その結果、商談はまとまり大成功となったのだ。三島くん、本当にありがとう。ほっとした帰りのタクシーの中で天野さんからお礼を言われた。でも、なんであんなにペラペラで神対応できたの？そうだよな。俺のことを三流大学院でやる気がない下っ端研究員としか思っていない天野さんからしてみたら、すごく驚いたことだろう。実は、俺の本当の学歴は京大の引率なんです。俺の告白に天野さんは目を見開いた。ここまで話せば十分かな。生い立ちについてはいくら天野さんといえども職場の人には話せない。あの人との約束だから。職場のみんなに経歴詐称できていたのは、俺がこの化粧品会社の現社長の息子だからだ。そう、あの人とは父親である現社長のこと。御曹司である兄とは異母兄弟にあたる。正妻との間に生まれた子供である兄とは違い、俺は世間から見たら不貞の子。実際母はシングルマザーとして俺を女手一つで育ててきた。しかし、俺が小学2年生の頃他界して父親に引き取られた。兄やママ母に邪険にされ、父も跡取り息子である兄ばかり可愛がった。だったら最初から次男扱いの浩二なんて名付けられたくなかったのに。俺にかける教育資金は世間体を保つための最低限で塾などには行かせてもらえなかった。でも少しでも父に認められたいと独学で受験勉強に取り組んで京大に首席入学できた。しかし、東大以外は大学にあらずの考え方の三島家の人々からは蔑まれた。目障りな俺が京都で下宿するのは喜んでくれたが、研究に没頭していた俺に大学院までの学費と最低限の生活費を提供してくれたことには今でも感謝している。そのまま学者の道に進みたかったが、面倒を見てやった分会社に貢献しろ。と父に言われ、息子だということと経歴を隠すことを条件に入社した。自分の息子が京大では恥ずかしいから好都合だ。と父は快諾した。俺自身は父の会社の業務はやりたいことと違う分野だったため、全くやる気がなかった。無能を演じるというより、本当に無能の下っ端研究員で満足していた。京大の研究室にたまたま中国人留学生がいたので、中国語をマスターしていただけです。本当は語学が苦手な父を見返したくて必死で勉強したのだけど、英語はもちろん、理系の文献に多いドイツ語、そして中国語に日本語を加えた4カ国語は日常会話レベルよりも深い知識を習得しているつもりだ。フランス語は日常会話程度だが、マルチリンガルと名乗っても差し支えないと思う。謙遜だって分かっているわ。ネイティブでなければしっかり勉強した方特有の堪能ぶりだったから。自身も勉強熱心な天野さんには嘘はつけないものだな。でも商品開発当時はまだ在籍していなかったのに、商品に対する知識や説明もバッチリだったでしょ？
確かに商品説明については、天野さんが用意してくれた資料に目を落とすことなく答えることができた。私も中国語はちんぷんかんぷんってほどではないから、なんとなく分かった範囲でだけど、それは、あなたに好意を抱いているから、個人的にあなたの研究分野や開発した商品に興味が湧いて調べて独学で勉強しただけで。でもそんなこと口にしたら愛の告白になってしまうので言わずにいた。自社製品ですからね。慌ててごまかした。天野さんは今回の件で初めて俺に心を開いてくれたようで自分語りを始めた。自分には7歳年上の優秀な兄がいること。母親は兄ばかり可愛がっていたこと。自分も優秀になれば振り向いてもらえると思って勉強を必死に頑張ったんだそうだ。しかし母は兄を恋人のように扱い、同性である自分には目もくれないどころか邪険に扱った。外で周囲の人から美人だと褒められるたびに、汚らわしいものを見る目で蔑まれたらしい。調子に乗らないこと、女を武器にしないこと、と言い聞かせられ、洋服も華美なものは避け、ボーイッシュな服装ばかり買い与えられた。それって単なるお母様の嫉妬では？余計な口出しだと思いつつも、当時の天野さんの心境を考えると、慰めずにはいられなかった。だから理系に進み、おしゃれや恋愛とは縁遠い環境に身を置いて安心していたんだけどね。彼女はどこか寂しげな表情をしていた。どんなに地味な服装をしていても、すっぴんだとしても、天野さんの美貌は隠しきれない。自分に厳しく努力を惜しまない彼女の内面からの輝きも影響しているのだろう。理系はまだまだ男尊女卑というか、考え方が古い男社会ならではの苦悩もあって、男性の方が圧倒的に多く、女性という性別の違いだけで価値を見出され、ちやほやされるのが息苦しかった。単純に実績や能力で評価されたかった。そんなことをポツポツと独白した。性差はあれど、生い立ちは少し自分と似た境遇に感じて親近感を覚えた。どんなに毒親だとしても、子供はやっぱり親から愛されたいんだ。生きているだけで価値があるよ、と存在を認められたいんだ。涙がこみ上げてくるのをぐっとこらえた。そしてもっと天野さんのことを知っていきたいと感じた。これまでのふわふわとした憧れに近い淡い恋愛感情とは違い、もっと強い好意だった。俺の方が年下だけど守ってあげたい。この人を苦しめるすべてのものから遠ざけてあげたい。すでに愛情に近い気持ちを実感していた。後日、営業部の枝課長が退職願を提出したというニュースが社内を駆け巡った。そう、商談当日にドタキャンしたあの無責任課長だ。彼はほどなくして退職した。大本命の御曹司が君臨する会社ではいくら出世レースに精を出しても限界があると感じていたのだろう。ベンチャー企業を立ち上げると豪語していたそうだ。今回のドタキャンは退職を決めていた自分には被害が出ようと関係ないと計算づくの行動。会社への腹いせと不倫の誘いに応じなかった天野さんへの復讐を兼ねたゲスな行いだったらしい。これほどまでに見損ないがいがある人間も珍しい。うちの会社に在籍し続ける方が目障りなのでちょうどよかった。こんなにカスな人間性で大成するとは思えないので放っておこう。俺は天野さんの商品開発にかける思いを知って自分の考え方を改めた。父親の会社だからと色眼鏡で見て本質を見ようとしていなかったのは俺の方かもしれない。俺は自ら被った無能の仮面を取っ払って
やる気を出すことを誓った。そしていつか彼女と心を通い合わせられるようになれたらいいな。両思いになれたら、俺の生い立ちについても告白しようと思う。まずはそのためにも自分自身が男として、人間として、研究員として魅力的な人になれるように努力していきたい。